さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、AMD Ryzen 7 8700G になります。あんたこれ。今回 AMD さんから案件をいただきました。AMD 様いつもありがとうございます。ということで今回は、2024年2月2日に新しく発売された AMD の新 AMD Ryzen 7 8700G のご紹介をしていきたいと思います。CPU 性能も気になるところですが、やはり内蔵グラフィック性能がどのくらいか気になるところですね。ぜひ最後までご視聴いただければと思います。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。まずは AMD Ryzen 8000G についてですが、Ryzen 8000G シリーズは、2022年9月に初登場したデスクトップ向け Ryzen 7000シリーズの改良版で、CPU ソケットも LGA タイプのソケット AM5 で変わりなく、TDP 熱設計電力は全モデルで 65W となっています。65W CPU ってのは最近電気代も高いしいいわね。で、その中でも改良点として、これまでの Ryzen 7000シリーズでは RDNA2 アーキテクチャの Radeon グラフィックス2コアを搭載していたのですが、Ryzen 8000G シリーズはモバイル向けの Ryzen 7040シリーズや Ryzen 8040シリーズと同じ RDNA3 アーキテクチャベースの Radeon 700M シリーズ4から12コアに変更されています。AMD の内蔵グラフィックって性能がいいので、この辺は気になるところですね。さらにもう一つの大きな改良点が XDNA アーキテクチャの NPU Ryzen AI を統合したことです。こちらは一部アプリでの AI 処理に特化させた機能みたいです。残念ながら私が使っている環境では今使用できるものがないので、今後機会があったら触れてみたいと思います。ただしこちらの Ryzen AI ですが、モバイル向け APU と同様に Ryzen AI は上位モデルにのみ搭載されていて、エントリークラスミドルレンジ製品には搭載されていないのでご注意ください。で、今回発売された Ryzen 8000シリーズはこのようなラインナップになります。Ryzen 7 8700G、Ryzen 5 8600G、Ryzen 5 8500G、Ryzen 3 8300G の4種類となります。Ryzen 3 8300G 派 OEM 製品なので一般販売されないみたいですが、それ以外の3種類は一般販売もされます。スペックはこのような形で分かれております。Ryzen 7 8700G は8コア16スレッドで最大 5.1GHz、L2L3 キャッシュ合計 24MB、Radeon 780M12 コア、Ryzen AI あり、Ryzen 5 8600G は6コア12スレッドで最大 5.0GHz、L2L3 キャッシュ合計 22MB、Radeon 760M8 コア、Ryzen AI あり、Ryzen 5 8500G は6コア12スレッドで最大 5.0GHz、L2L3 キャッシュ合計 22MB、Radeon 740M4 コア、Ryzen 3 8300G 派 OEM 向けで2024年3月までに発売予定、4コア8スレッドで最大 4.9GHz、L2L3 キャッシュ合計 12MB、Radeon 740M4 コア、となります。どの CPU でも TDP は 65W なので、消費電力の低いパソコンが作れそうですね。また Ryzen 7 8700G と Ryzen 5 8600G にのみ Ryzen AI が搭載されていますので、Ryzen AI を使いたい人はこの2種類のどちらかを購入することをお勧めします。実際に Ryzen AI に対応しているソフトやアプリはこのようなラインナップとなっています。一応全部で100種類ぐらいに対応しているみたいですね。100ってすごいわね。ですね。さてそれでは今回レビューする Ryzen 7 8700G を細かく見ていきましょう。シュラララ。本来ですとボックスでの販売となるのですが、今回レビュー用として先に届いたので、ブリスターパッケージ版で受け取りました。そのままなのね。実際の販売はリテールクーラーが付属されますが、今回は APU のみで受け取りました。ではこちらの Ryzen 7 8700G のスペックの詳細はこちら。先ほどの説明と重複するところもありますが、コア数は8コア16スレッド、基本クロック 4.2GHz、ブーストクロック 5.1GHz、L2 キャッシュ 8MB、L3 キャッシュ 16MB、TDP65W、最大メモリ速度 DDR5 5200MB トランスファー毎秒、内蔵グラフィック AMD Radeon 780M、GPU コア数12、グラフィック周波数 2900MHz、AI エンジン Ryzen AI 搭載で最大16トップス、価格は57,800円で2024年2月2日発売となります。で、スペック表には書いていないのですが、GPU 向け拡張スロットは PCI Express 4.0×8 みたいです。フォーム i×1 の台を使用する Ryzen 7 8700G と Ryzen 5 8600G は20本の PCI Express 4.0を搭載し、うち16本を使用することができるのですが、GPU 向け拡張スロットは PCI Express 4.0×8 になります。フェニックス2の台を使用する Ryzen 5 8500G と Ryzen 3 8300G は上位モデルよりも PCI Express 4.0の本数が少なく、合計14本となり、そして使用できるのは10本となります。そのため、GPU 向け拡張スロットは PCI Express 4.0×4 での動作となります。
つまり 8000G シリーズは、PCIe 4.0×16 対応の GPU を使っても PCIe 4.0×8 または ×4 の性能しか出ないみたいなので、GPU を使う場合は、他の CPU を使った方がいいかもしれません。内蔵グラフィックがあるのに GPU を使う人もいるの？まあ可能性としては、こちらの CPU なんですが、ヒートスプレッダーは7000シリーズの CPU と違いはないのですが、よく見るといろんな違いがあります。あれ、青い。そうですね、基板の色が緑から青になっていました。あとは7000シリーズでは基板上にキャパシターやパッドがあるのですが、8700G にはそれが全くありません。構造の違いで出てないだけかと思いますが、個人的には出てない方が色々と安心できます。ではこちらを検証機に取り付けて早速検証をやっていきたいと思います。今回の検証機はこちら。CPU は AMD Ryzen 7 8700G、マザーボードは MSI Pro X670P Wi-Fi。メモリはクレブクラス VRGB DDR7200、16GB×2 枚。メモリクロックは CPU に合わせて 5200MHz で行いました。クーラーは小さいパソコンを組みたい方もいるかと思いディープクール AN600、電源は MSI MAG や850。SSD は MSI Gen 4 M.2 SSD2TB、OS は Windows 11 Pro で行いました。こちらがタスクマネージャーになります。シュラミちゃん、これ見てなんかわかりますか？どういうこと？ CPU、メモリ、ディスク、ネット、あれ、GPU の欄は？はい、そうなんです。この映像なんですが GPU の項目がありません。Ryzen 8000シリーズが発売される前の1月31日に各メーカーホームページで新しいグラフィックドライバが公開されました。その新しいグラフィックドライバーを入れないと 8000G シリーズの内蔵グラフィックをきちんと使用することができないんですよね。MSI のページとなるのですが、1月31日付で新しいドライバーが公開されています。こちらをダウンロードして、解凍したファイルをインストールしていきます。アドレナリン 23.40.02 というのを入れていきます。一旦ブラックアウトしてインストールできたものがこちらになります。あ、GPU の項目が増えているわね。はい、これをしないと 8000G シリーズの内蔵グラフィックは機能しないのでご注意ください。ということでこちらが CPU-Z になります。8コア16スレッドでしっかり認識されていますね。こちらが GPU-Z になります。AMD Radeon 780M でしっかり認識されていますね。ここからは AMD Ryzen 7 8700G がどのくらいの性能があるのかを見ていきましょう。CPU 単体でどのぐらいゲームができるのか楽しみね。結構すごいですよ。シネベンチ R23。ではまずはシネベンチ R23 からやっていきましょう。8コア16スレッドなのでマルチタスクも問題なさそうですね。では結果はこちら。スコアからマルチが16524と16608、シングルが1737。最高温度84度と 83.9 度、アイドル時は 25.1 度、最高クロックが 4.65GHz と 4.73GHz となりました。スコア的には Ryzen 7 7800X3D より多少落ちますが、十分なスコアかと思います。ではベンチマークをやっていきましょう。ファイナルファンタジー14。では FF14 ベンチマークもやっていきましょう。解像度はフル HD で左から最高品質、高品質デスクトップパソコン、標準品質デスクトップパソコンになります。映像は5倍速で回っているのですが、標準品質が内蔵グラフィックの割に結構 FPS が出てるような感じがします。では結果も見てみましょう。最高品質からスコアが5436、平均 FPS37、最低 FPS24、高品質のスコアが5516、平均 FPS38、最低 FPS26、標準品質のスコアが8071、平均 FPS57、最低 FPS35、という結果になりました。標準品質の結果すごくない？そうですね、平均 FPS も57とかなり高い結果ですよね。内蔵グラフィックがかなり進化してるのがわかりますね。ベンチマーク中でも CPU の温度は40度台なので AN600 でも温度も気にせずできそうですね。では次。サイバーパンク2077。続いてはサイバーパンクになります。設定はフル HD で左からウルトラ、高、中でレイトレーシングはオフになっています。やはりサイバーパンク、動いてはいますがかなり重たいゲームではありますね。結果はこちらになります。設定ウルトラのレイトレーシングオンと低設定も計測しました。やはりレイトレーシングが入ると極端に FPS が出ませんでしたが、中から FPS が30を超えて、低設定では平均 40fps を超えてきました。いや内蔵グラフィックが本当に強くなってますね。確かに今まではカクカクが普通だったもんね。です。では次。フォースポークン。続いてはフォースポークンになります。解像度はフル HD で最高から低設定まで全てやってみました。このベンチマークソフトも結構重たいんですよね。では結果を見てみましょう。
最高設定の平均 FPS10、高設定の平均 FPS16、中設定の平均 FPS16、低設定の平均 FPS41、という結果になりました。中設定以上は厳しい結果でしたが、低設定ならギリギリ遊べそうな結果ですね。まあでも平均40以上出てるのはすごいですよね。では次。パルワールド。パルワールドもやってみました。ちょっと見づらくて申し訳ありませんが、フル HD で最高から最低設定までで、リスポーン地点でちょろちょろやってみました。設定の最高と高はだいたい20前後、中が30前後、低と最低は40前後といった感じでした。全く同じ動きをしているわけではないので参考的に見ていただきたいのですが、低設定であれば問題なくプレイできるかなといった印象でした。まあでも普通にゲームができるのはすごいですよね。では次。フォートナイト。続いてはフォートナイトです。設定はフル HD で画面左側が競技設定、右側がダイレクト X11 になります。ダイレクト X11 でも FPS60 以上出てるので、フォートナイトも問題なくプレイできそうです。そういう意味からすると本当、内蔵グラフィックの性能が上がっているなといった印象です。では次。Apex Legends。続いては Apex Legends。解像度はフル HD で左は最高設定、右側が競技設定になります。まずは射撃訓練場から。どちらも FPS60 以上出ていました。続いては戦場も見ていきましょう。リプレイ再生ではないので参考程度に見ていただければと思います。どちらも FPS60 以上、競技設定の方は 144Hz 近くまで出ていました。というか Apex を内蔵グラフィックでできるようになるとは思っていませんでした。まあ確かにそれもあるわね。では次。動画エンコード。今回も 4K の5分動画をそれぞれ再エンコードさせてみました。結果はこんな感じ。ハンドブレイクが7分48秒、YMM4 が7分52秒という結果になりました。どちらも大きな差はありませんでしたね。ただこの 8000G シリーズは AV1 エンコードにも対応しているので、それに対応したソフトだと書き出し時間も良くなると思います。消費電力。続いては消費電力も調べてみました。結果はこちら。アイドル時が約 42W、シネベンチ R23 中が約 128W、FF14 ベンチマーク中が約 130W でした。一つの CPU で稼働しているので、CPU100% でもゲーム中でもそこまで電力は変わりませんでした。これはかなり省エネになっていいかもですね。さて通常の検証は以上となるのですが、なかなかいい FPS が出ていますね。確かにフル HD なら割とゲームとかできる印象だったわね。であれ、終わりじゃないの？はい、今回せっかくなのであれも試してみたいと思います。あれ？そうです、ハイパー RX と AFMF です。あ、この前の GPU でもやってたやつね。です。こちらの AMD Ryzen 7 8700G はなんとハイパー RX にも対応しているんですよね。ということで AMD ソフトウェアからハイパー RX を有効化していきます。これでハイパー RX が有効になりました。設定画面でも AFMF も有効になっているのを確認。一応 AFMF というフレーム生成技術ですが、あらゆるゲームタイトルに有効なのですが、ダイレクト X11 またはダイレクト X12 のゲームにのみ対応となっております。ではこの状態で先ほどの状態とどのくらい数値が上がるのか見ていきましょう。ファイナルファンタジー14。では FF14 ベンチマークから見ていきましょう。画面左側が AFMF なし、右側が AFMF ありでの映像となります。で、なぜかハイパー RX をオンにしたら FPS 表示が小さくなってしまったので、見やすいように映像を拡大しております。ということで結果を見てみましょう。まずはスコアから、AFMF ありの場合、最高品質が7705、高品質が7771、標準品質が10023となりました。かなりスコアが上がっているわね。続いてこちらが平均 FPS と最低 FPS になります。最高品質や高品質でも平均 FPS が60近く出るようになりました。これは確かにすごいわね。8700G 自体もすごいですが、AFMF もすごいですよね。では次。サイバーパンク2077。続いてはサイバーパンクもやってみました。映像は低設定のものになるのですが、FPS めちゃめちゃ上がってない。低設定とはいえ、ここまで上がるとは。では結果も見てみましょう。まずは平均 FPS から、赤字が AFMF ありなのですが、どの設定も大幅に上がっていますね。もちろんまだまだ快適レベルではないにしても、サイバーパンクの平均 FPS でここまで数字が出せるのもすごいですよね。こちらは最低 FPS になります。平均 FPS が上がったおかげもあり、最低 FPS もかなり上がってますね。低設定や中設定ぐらいなら遊べそうね。ですね。では次。
フォースポークン。続いてはフォースポークンです。映像は低設定のものになります。あれ、これはそんなに差がない。そうですね。タイトルによってはあまり差がないものもあるのかもしれませんね。では全設定の結果も見てみましょう。このベンチマークは平均 FPS しか出ないのでその結果になります。全設定わずかではありますが平均 FPS が上がっておりました。低設定だけは伸びがそこまでだったんですよね。もちろん、何回か回してみたのですが結果はこのぐらいでした。まあでも平均 FPS 的にはこのゲームはちょっと厳しそうな感じはありますね。では次。フォートナイト。続いてはフォートナイトになります。こちらは画面左側が AFMF あり、右側が AFMF なしの映像になります。設定はダイレクト X11 のものです。で、実際に FPS の動きを見ているのですが、確かに10前後は上がっているような感じがあります。場面によっては FPS の変動がないところもあります。まあフォートナイトの場合はパフォーマンスモードがあるのでそれでも十分な気もしますね。ということで今回は、AMD Ryzen 7 8700G をご紹介しました。あんた的にはどうだった？ついにデスクトップ CPU 単体で Apex ができるようになったとは、と、正直感動しております。今までも内蔵グラフィックでできないことはなかったのですが、やはりそこに快適さなどを求めると結構難しかったんですよね。でも逆に言えば入門編の CPU としてはなかなかいいかと思います。ということで本日はここまで。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん。ポン。またねー。